シャス七日です。今回は BOCW やっていきたいと思います。なあ、これがなんと皆さん知ってましたか？1週間だけ期間限定の無料化に踏み切ったというのが昨日の話だったんで、ちょっと知らなかったんですけど、そうなんですよ。無料って聞いたらみんな BO4 をねやってると思うんだけれども、このゲームもなんとね無料化されたんだよっていうところですね。で、今回この BOCW もし無料化してそこからやり始める人であれば、ちょっとねおすすめ、このね AK74U クリンコフですよ。はい、これをおすすめしたいなっていうところなんだけれども、チャーリー取っちゃおうかな。あー、待って待って、フリークが取れちゃった大丈夫これで、フリーク大丈夫か。よしよし、ちょっとって感じなんだけど、やばい。まあこの BOCW のいいところはね、あの昔の BO 時代のマップが使え、 BO2 時代のマップが蘇っているというところがね、このいいところなんだけれども、そうなんだよね、このゲームだからちょっと BO2 やってた人にとってはかなり朗報というか嬉しいゲームになってるんですよね。あ、ブラボー取られそう、大丈夫かな。よし、ハンドキャノンゲット。さてとって感じですけど、これはで、このゲーム1週間で、まあこの、まあ一応クリンコフまでは普通に出せると思うんだけど、まあ1週間超えるようになってしまったら有料になってしまうんで、もう1週間まあやったら速攻消してもらってもいいのかなって個人的には思っちゃうぐらいあれなんですよ。まあ期間限定です本当に。だからこれ中古で買おうと思ってる人は、まあ何を参考に見るかって言ったら Amazon なんだけど、 Amazon で4000円なんですよね、このゲーム。3950円ぐらいで最安で買えるんだけど、まあ一応それが一応最安で4000円で、でもコールオブデューティーのね、まあフルプライスで買った人がまあ9000、8000円強で買ってるわけなんだけれども、その人がまあその人からしたら今4000円ってじゃあ安いのどうなのって話なんだけど、まあんま安くないですね正直。もうコールオブデューティーも11月になって発表があって、次回作が発表されてくるっていうことが分かってるんで、今の適正価格で言うと3000円ぐらいで買えたらまあいいのかなって個人的には思いますね、このゲームは。うん、だってもう次の作品出ちゃうと別に今のこのコールオブデューティーやる必要というかね、あんまりその最新作だけど遊べる期間が半年ぐらいになっちゃうから逆にもったいなくなっちゃうんだよね。そこら辺あるので、ぜひとも買う人たちはね、注意してくださいね。僕だったらまあこのちょくちょく来る無料期間中だけちょっと遊んで、でそれであとはもう何もしないっていうところにしますかね。そっちの方が多分ね経済的にはいいと思いますよ。気分転換にいかがでしょうっていう、そういう話ですね。うん、1週間もやれば多分ね満足できると思うんだ、多分そこで満足できると思うんで、ぜひともね、あの最新の BO2 リメイクというところもねマップとしてはあるので、まあ、そこを堪能してくれたらいいのかな。ちなみにあのクロスプレイがあのデフォルトになってるので PC 版のプレイヤーと戦うことになりますね、っていうか多分なりますね、あの普通に。あら、こっちいないのか。で、 PC 版のプレイヤーと戦うよっていうのはどういうことかっていうと、あの BO4 が無料になったっていうのはプレステの人だけなんですよ。 PSN の、 あの無料期間というか、あのあれです、あの PS プラスの特典として BO4 が無料になってるだけなので、このゲームはあのもうそんな関係なしに普通にどのハードでもできるから、まあまんべんなくこういろんなハードの人たちがやってくるわけなんだけど、圧倒的に PC の人たちが来やすいですね、環境的に。なぜなら PC でこういう無料化されてるゲームってまあ APEX とウォーゾーンぐらいしかないんじゃないかな、 FPS で言うと。まあ他にハイパースケープとかいろいろあるかもしれないけど、まあそれ置いといて、
まあそれぐらいですよ。なのでどっちかっていうと今回はまあ PC ユーザーの方が恩恵があるというか、まあ入ってくる人の量は多いんじゃないかなって個人的に思いますね。まあでもね、 BO4 でちょっと APEX やって BO4 やってCall of Dutyに興味が出た人が一番最新のもうほぼ次回作と、まあ次回作もこのエンジン使うと思うんで、次回作も視野に入れてちょっとやってみるっていうのはまあまあありだと思うんですよね。ただネックなのが死ぬほどめっちゃ容量取るんで、そこだけはマジでネックですね。そこは本当に容量取っちゃうからな。このゲーム 160GB ぐらい、確か160とか140とか、まあ出しときますけど、うん、でウォーゾーンも確かどっちかだったんだよね。そんな感じで容量取られちゃうので、そこだけはちょっとね、皆さんハードディスクとご相談してください。普通にさ、 APEX とあれですよ、Call of Duty と、まあ何でしょう、3つタイトルがね1つの 500GB のハードディスクに収まらないっていうのはなかなか厳しい問題ですけどね。だから僕はこのゲームはインストールするんだったら SSD じゃなくてハードディスクの方にインストールしてますよ。そこはね、まあこっちは別にね、そんなシビアにね考えなくてもいいやってことで、やっぱゲームによってね住み分けじゃないけど、おい、やい、ガンシップ、いいね。うん、だから今ね、ちょっと BO4 面白いな、コールオブデューティー面白いなって思ってた人たちにとっては結構いいかもね、これほんと。どうしようか、これ。ガンシップ出してもいいんだけど、ちょっと今この状況で出すのもったいないからな。ちょっとね。強っ。なんか意外と自分ら負けてんだよな。ちょっとブラボー守るわ。おい、ガンシップだぞー。いやー、これがでもできるの MW も、 MW どうなんだろう。あれはまあ無料化されてないからあれだけど、 MW いくらだろう。ちょっとこれも貼っときますね、気になるお値段。まあそこら辺加味したら一周回ってウォーゾーンの仕様が MW と変わらないので、 MW でも別にね僕はいいんじゃないかなって。最新作のなんかおさらいというかね、最新作コールオブデューティーをちょっと練習したいんだったら MW の方が安くてコスパ優れてるというところもありますよっていう話。いいね。いやでもガンシップ使えるっていうのと、やっぱこれはでも MW とこれどっちが僕好きかっていうと、僕は BOCW の方が好きなんだけど、正直こっちの方が好きですね。体力設定とかそこら辺もちょっと変わってくるんで、 MW はこれよりもっと旬時ですよ。だ BOCW やった BO4 やってる人からすれば、なんで敵こんな旬時なのってびっくりするぐらい旬時なのが MW の特徴ですからね。いやー強いな、やっぱり痛い。くそ、ハンドキャノンよりクロスボウの方が腰ダメ移動早いから当てやすいな。やりますね。あ、もう一枚来る。これハープです、いらっしゃいませ。いやー、いいねー、強いね。やっぱり74U 強いわ、この武器。この武器やっぱり強い。オーバーウォッチから逃げるなんかこの BOCW 来てる。出張してますね、あれは。宣伝してますね。ステマですね、あれは。もうオーバーウォッチがでもガンダム化するからな。どうなるんだろう、あれもめちゃめちゃ気になるんだけど。だちょっと最近無料 FPS の風が来てるんで、ちょっとね、いろいろと気になりますね。まあ個人的にやっぱりでもコールオブデューティーはコールオブデューティーって枠なんで、どこかの FPS になんか同じようなシステムってものは存在しないっていうところはいいですよね、コールオブデューティーのいいところ。
うん、まあとりあえずね、あの BOCW やってる人はとりあえずこの AK74U だけを育てたらもういいみたいな感じですね。結局でも詰まるところ SMG ゲーだなって思うかもしれないけど、本当そう思います。本当にそう思うわ。詰まるところコールオブデューティーや SMG、 まあぶっちゃけ SMG 強くした方がね、あの見栄えはいいからな。まあただバースト系どうなってるんだろう。このゲームをね、例によってバースト系の武器が、あの M16 っていう武器がめちゃくちゃ強かったんだけど、あんま使用者いないな。ていうかなんか若干負けそうなんだけど、なんでどうしてこうなっちゃってんの。ちょっとちょっと、うわ負けた、マジか。うん、これはやばいかもしれない。エアパとこのタイミングで来てくれたのはちょっとセーフというかありがたいけどさ、やばいなこれ。ちょっと A 頑張って取るしかねえ。あらら、味方にこれパスして A 取ってもらって、自分がうわ B まで行けるけどって感じだね。いやー厳しいかこれ。これはガンシップ出したけど、まあでもガンシップ出してもな、ちょっとなこのゲーム絶対勝てるっていうわけでもないってところもちょっと現実を知ってもらう。まあそんな感じで、はい、まあ、このゲーム、キルスコアストリークの方式が、10連続キルだから、イモってればキルスト出せるみたいな、そういう仕様だから、そこがちょっと不分、あんまりね、人気じゃないところでもあるんだけど、まあでも無料期間はちょっとね面白いんで、ぜひともやってみてください。はい、 BO4 と比べて、 BO4 は永久に無料だけど、これは1週間だけなので、ちょっとね、なんか味変みたいな感じでね、ちょっとやってみてはいかがでしょうか。というわけで今回こんな感じで終わりたいと思います。それでは次回もかかってこーい。なんかあれでね、おい来た、いいね。あ、ワンちゃんちょっと倒したいな、あれ。うえー、あーいいね、圧倒的な火力。あ、虹光った、やったー、虹光ったぜこれ。待って、これいつまで続くんだこのかもしれんけども、おーおーって感じですね。おい、あー、こういうなんだろうな、音響センサー系のこのなんか特性をちゃんと知ったらスチールも取れるんで、いけるんで、こんな感じですよ。